ナイスでアイスと会分しているゲマそんなことは聞いてないニュどこに行くのか聞いてるニュアイスを分けてくれたら教えるゲマそこまでは興味ないニュバイバイニュそう言われると言いたいゲマ商店街の入り口に行き倒れがいるらしいゲマ行き倒れそれなどニュお腹すいたり疲れたりとかで道に倒れてる人のことゲマ うんうんテレビでは見たことあるような気がするにょ。最近、稀な出来事にょ。見学するかにょ。ゲンマ、案内するにょ。うん、アイスは自分で買え。ああ、デジコちゃん。んいやあ、プチちゃん。こんなところで会えるなんて奇遇だな。お前たちも行き倒れを見に来たのかにょ。おもちゃのヒントをつかめないかと思ってね。嫌なおもちゃゲンマ。 でも、どうやら行き倒れじゃないらしいよほら寝てるみたいなんでこんなところで寝てるんだにゃ本物の行き倒れじゃないのかにゃ。ちょもらんにゃ。はあはあ おはようございます。ますデジ子ちゃん知り合い知り合いも何も、その子は。うん、どんなことでしたかにゅ。今思い出したんじゃないのか、げま。何しろデジコも年取りましたからにゅ。わぁ、忘れたなんて気の毒、げま。傷つつ、げま。<laughs> そんなことはないよ。 ニュへデジ子ちゃんたちの幼ななじみなんだ名前は聞かれてしまったからにはちゃんと答えないといけませんミュ,ミュリンみんなキャラットみんなと呼んでくださいミュよく一緒に遊んでたげますそう言われるとそんな気がするニュするミュポチコは全然忘れたニュおい 君たち、ドライだね。しかし、その略して、おさじみのリンナちゃんが、どうしてこんなところで実は、あっちの山に。あっちの山に。何？にえ、出るにゃリンナちゃん、リンナちゃん,ちゃんご,ごめんなさい、ミュウ。さっさと続きを話すにゃ。私、あっちの山にある高級ハーブを取りに、はるばる来た、ミュウ。高級ハーブってなんだ、ニュ この山でしか取れない高級なハーブゅ、ミュでも、途中で遭難してしまったゅ、ミュそうなんて、ここは商店街、ゲマ。どうやったら遭難な,なんかちょい,い、ちょい。原因はそれ、ゲマ疲れてるのかないや、思い出したに、にゃ昔からすぐに眠ってしまう秋っぽい女だったに、にュそう、ゲマ。 でも、この調子じゃ山に行くどころか、商店街抜けるだけでも何日かかるかわからないよ。ここまで来られただけでも奇跡ゲマ。またかにゅ。同じデジキャラット星出身として、この集大を見てられませんよ。さっさと山まで行かせる方法はないかにゃ。そういう時は、俺にお任せだよ。できたーエビゾリボート、略してエヴー。エヴー。これで川を登れば、いやでも山に着くという寸法だ。 なるほどにゅ。でも見てるだけで苦しそうなボートだけど、大丈夫お前はいつになったら兄を信用するんだ見ろなんか気持ち悪いにゅ。いけずこれ。ーいいねーやらやるけま。やさんご苦労だったにゅ。<laughs> いやあ、なにもう戻ってきたに。ん<え> シートトベルトが必要かもしれないないいから助けるえ、うん、リンナちゃん大丈夫リナちゃんリナちゃん寝てるずぶたい女にゃあびしょびしょだミュ雨かミュこの幸せ者急いでハーブ取ってこないと日が暮れるミュ皆さん失礼しますミュ なんか広かったこれじゃ、命がいくつあっても足りないにゃもう、面倒見切れいにゃこうなったら、さっさと高級ハーブを手に入れて、リンナに帰ってもらうしかないにゃプチ子デジコが山に行ってる間、リンナを頼むにゃにゃすごい遠くまで飛ばされてあげま高級ハーブって何するものかにゃ確か、リンナはケーキ作りが得意だったげまょっとそれに使うんだげま デジコちゃん大丈夫かな、えーはい、あの山結構険しいって聞いたけど。<laughs> なんでこんなに本格的なんだ

そこのスーパーで受けた、ミュ高級なのに安かった、ミュだったら最初からスーパーに行くがいい、にょ、うん。ウ。ダメ、ミュウ。引き倒れて力が出ない、ミュウ。サンドウ大丈夫か、ミュ今、元気の出る美味しいケーキを作ってあげる、ミューケーキ、キッチン貸してほしい、ミュウ。ニョイやあ、ジョー、聞いたかいなんだい、ポール 今、マネキネコ商店街にリンナちゃんって女の子が来てるらしいよええー、リンナちゃん、リンナキャラット通称リンナで有名なリンナちゃんだねそうそう、ケーキ作りがうまくてすぐ眠っちゃったりする子だよねあ、ちなみに僕はジョンだよ、間違えないでね僕がポールだよ、左利きなんだあんなに寝てばっかでケーキなんか作れるのかにゃケーキ作るときは別にさあ、ここ好きなように使っていいじゃオーブンも用意しといたからね ありがとうミュでも一つお願いがあるミュ作ってる間は中を覗かないでほしいミュなんでだニャ別に深い意味はないミュでもお願いミュ思いっきり意味ありそうニャあ,あ秘伝の技でもあるのかもしれん同じ菓子職人として気になるじゃいなんかすごい音がするよどれどれだ なんとにょ、気になるにょ。見てみればいいに。それは話が早いですにょ。まずげまん。ダメって言われたばっかりげまん。そうじゃ。一度ここは迷いに迷ってから覗かないと。 事故をここまで翻弄するとはさすがゲマ、ま、でもケーキはできてるのよ。あんな短時間でここまでそういえばリンナはケーキ作るときだけは素早かったあげま。 売れてた。何かが蘇る味だぜ。 が作ったケーキはわしの菓子職人だしを揺さぶるものじゃったぜひリンナちゃんにわしのお菓子をぶつけてみたいでもじっちゃんご先祖様の遺言を忘れたのかいアンコロ道天守心得のことを一つアンコロ道たるものもし菓子勝負をして負けることあらば即刻看板を下ろすべし無論そのつもりじゃ看板を下ろしたら目立たなくなるにゃそうじゃないんだよ ということは店を辞めるということなんじゃ。辞めたら和菓子が作れないに。そうじゃ、おわしの下職に生命をかけるのじゃ。どうしてそこまで。やらせてくればっちゃん。おわしは今まで下職人という白の道を選びながら安穏と暮らしすぎたんじゃ。今こそ和菓子作り60年と100トンで3日の腕を試す時。破れたとて悔いはない。饅頭食いたー わかったよ。求めない。ちっちゃ、思いっきり戦ってくれ。ばっちゃん。盛り上がってる。にょにょ、ちっちゃがリンナとお菓子対決するのかにょぽ<ッ>これは素敵なことになりましたにょ。リンナのケーキをぜひもう一度味わいたいと思ってたところにょ。確かにあれは絶品 デジコはプチコをそんないやしい子に育てた覚えはないにゃ。違うにゃ。みんな起きないにゃ。にゃ。にゃ, <laughs> にゃ。他人の家でここまで爆睡できるものかにゃ。デジコだって毎晩寝まくってるけま。デジコは昼間の激しい労働で疲れ切ってるんだにゃ。熟睡の一つもして当然だにゃ。みんな起きるにゃ。ただで止めてもらってるお礼に勝負くらいするもんだにゃ。 眠いみゃ。もう十分寝たにゃ。ケーキ作るといつもより眠いみゃ。きっと昨日でエネルギー使い果たした。けまいつになったら回復するにゃ。来週そんなにかかるのかにゃ。幼稚園にゃ仕方ないにゃ。来週でもいいから勝負するにゃ。絶対起きるにゃわかったかにゃわかった。みゃよっしゃ。

ah

必ず帰ってくるよでもりんなちゃんは本当に勝負してくれる気があるのかね

チゆよ、夕飯までにはおかえりバイ。僕たちもりんなちゃんのケーキ食べたかったね次こそ食べさせてもらおうね。今日はこれで終われニュまたくるニ